印象派画家モネが亡くなる直前まで筆を入れ続けた超大作、オランジェリー美術館の睡蓮。はい、どうもフランス街の中村です。今回紹介するのは屋根がガラス張りになっているオランジェリー美術館。印象派を代表する画家クロードモネの睡蓮があるんですよ。楕円形の展示室に入っていくとどうですか、モネの世界に入り込むことができます。この作品は第一次世界大戦の勝利記念としてモネが国家に寄贈しようとしたもの。ただ80歳を超えるモネは白内障によりほぼ失明状態。かかる前の絵画とかかった後の絵画を比べるといかにモネが苦しんでいたのかが分かりますよね。一時は国家寄贈を断念しようとしましたが、彼の友人クレモンソーがモネを励まし続けました。彼の応援のおかげでモネはなんとか作品を完成することができたんです。二人の友情の証としてこの作品は現在も訪れる世界中の人々を魅了しています。